あなたの目の主治医、眼科医の大原千佳です。今日は網膜剥離についてお話しします。網膜剥離って一度は聞いたことあるかと思いますけれども、どういう病気なのか。目の奥はですね、いわゆるカメラのフィルムに当たる部分、そこを網膜と言います。全体を、目の奥の全体をカメラのフィルムのように像を見るための膜なんですけれども、その網膜が、穴がどこかしらに、例えば部分的に穴が開いたことによって、ビリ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 と剥がれてしまうのが網膜剥離という病気です。で、原因としてはですね、例えばバーンとぶつけても、それで穴が開いて剥離になる。よくボクサーが網膜剥離になって失明するっていうことを聞いたことあるかと思いますが、そういうバーンとした衝撃で穴が開いて、そこから目の中のお水がビリビリビリと目の奥の膜に回っていって剥がれてしまうっていう場合と、あと例えば何もしていないのに、目の中のゼリーが誰でもこう縮んでいくんですが、その縮んだ時にこの網膜を、このゼリー青いとこですね、これを引っ張って穴が開いてしまって、で知らない間に破れてしまう方がいらっしゃいます。で、特に近視の方、近視が強い方は眼球自体が大きくなってますので、すごくこの網膜の構造も弱いですから、すごく破れやすい目なんですね。ですので何もしてなくても、例えばその網膜剥離の前兆というのは、まずは穴が開いてから剥がれてきますので、何かしらその飛んで見える飛蚊症、何か飛んで見えるゴミみたいなもの、噛みたいものが飛んで見えるという症状が起きる場合があります。ただ何も全然自分では気づかずに、端っこの目のこう奥の端の方に穴が開いているだけでは何も気づかずに、もうどんどん剥がれていって、この真ん中の神経のそば、黄斑っていう場所があるんですけども、その黄斑っていうところで物を見てるんですね。で、そこまでビリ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 と剥がれてこないとおかしいなって実は気づけない場合もあります。で、もし剥がれてくると、なんか黒い影みたいなものがなんだか下がってきたとかですね、髪の毛のようなものが見えるとかですね、そういう症状が起きた場合はもう網膜剥離になっている可能性が高いです。その場合はもう緊急手術、緊急入院になりますので、もう少しでもおかしいなと思ったらすぐ眼科に行ってください。で、その網膜剥離になる前兆はまず穴が開くことですので、網膜に穴が開いても視力も落ちませんし、痛くもありません。で、その穴が開くとしたら、ちょっと飛んでなんか見えるかなぐらいの症状しかありませんから、そのいわゆる飛蚊症という症状があった場合には、必ず目の奥をチェックしてもらってください。眼科に行ってチェックしてもらってください。で、その時は瞳を開いてチェックをしますので、結構その瞳を開く検査の方が 4,5 時間お家に帰られてもピントが合わない、運転やパソコンができなくなる検査なんですけれども、そういう風に都合をつけて行かれてくださいね。あなたの目の主治医、大原千佳でした。